はいどうもハルパパです。今日もですねクラッシュロワイヤルをお送りさせていただこうと思います。はい、こちらは今日はですねロワイヤル TV、アリーナ6のねあのリプレイなんですけれども、いやこれねえぐい、もうマジで無課金の人見た方がいい、うん、必須というか必見ですね、うん、じゃあちょっと待ってください。お邪魔します。後にしてください。はい、2万ビュー見られてるということなんですけど、こちらまあ早速見ていきましょう。このトランコさんという方なんですけれども、いやこの人ねやばい、これキングタワーレベル1ですよ。あ、ちなみにこのリプレイはですねツイッター上で誰だっけな、うん、忘れちゃったけども教えてくれたんですよ。こんなリプレイいいのありましたよって。はい、なのでね皆さんよかったらツイッターでね報告していただければすぐにね収録させていただきますので、うん、面白いのを見つけたらよろしくお願いいたします。こんな感じでね今日はね赤い側、上側ですね、それがドランコさんで、下がね鉄の方でいらっしゃるんですけど、ね、このようにジャイスケドラですね。向こうはね小屋デッキなんですけれども、さあレベル差がいかついですよね。さあレアの5とか、まあ、こちらは全てオール1のレベルなんですよね。このねよくさそのキムタワーレベル低いんだけどユニットレベルは高いみたいなのあるじゃないですか。あるあるだと思うんですよ、うん、なんつうの一見低いけどユニットレベル高いみたいな。いやしかしこのねドランコさんガチモンですよ。この方全部レベル1なんですよユニットの。いやこれはすごい、ほんとね、何このレベル差6とかさ、マジで何なんこれ。このウィザードとのほらすごくない、ネクロとドラゴンで来てんのにウィザードでさ相殺されちゃうって、このバーバリアンも脅威でしょうね。いやしかしこのねドランコさんはね、うわこれやばい。ここねジャイアントスケルトンを出すことによって、なんつうの破裂死亡時ダメージでこうバーバリアンも、ね、処理していくんですよね。いやもうよく考えてる。ただねもうアリナタワーってねもともとほら1400ですよ、左側1も受けてなくて1400しかないので、もうすでに500を切ってる状態なんですね。ちょこんちょこんと当たるダメージ、これ槍ゴムの一撃すらねこのドランコさんのこのアリーナタワーにはねちょっときつい一撃なんじゃないかなと思うぐらいなんですけど、さあここでなんだっけこれなんだっけスケルトンのスケルトン軍団だっけ、うん、最近あんま見ないから忘れちゃったこの名前。さあこれねどうやって逆転していくのかね、この圧倒的なこの火力の差をどういう感じで埋めるのかと。さあ向こうはね、ウィザーにこうプリンスと、いやこの辺もうまいですよね、この墓石使ってこうプリンスの足止め、そしてこうなんていうのジャイスケでこうネクロマンサーと槍ゴムの処理ですよね。まあもともとねこのジャイスケをたどり着かせようというか魂胆ではないと思うんですよこの辺はね。さあ敵はですね左側から攻撃を仕掛けてきますね。もうなんつうの素晴らしい防衛でもうなすはなしというところなんですけど、さあここでプリンスと槍ゴム、さあ左側にねちょっと攻撃集中したところにこうドスンと、いやーこれマジで素晴らしいよねこれね。いやマジで素晴らしいよねとかもうそれぐらいしか言いようがねえわこれ。そしてきちんとジャイスケで、まあね敵の方もそんなに上手い下手とかまあまあまあいろいろあると思うんですけれども、なんつうのかねレベル1とレベル7ですからね。いやーこの人がねこれなんか誰かのサブアカなんでしょうね。まあこの編成見てください。まあ、始めた方もちろんこれねなんだろうかなり、あでもポイズンかポイズンは何 大工の作業場からかな、うん、ちょっとごめんなさい分かんないんですけれども、ポイズン以外は比較的ねこう低アリーナ帯で全て取れるものだと思います。さらにレベルを見てほしいんですよね。オールレベル1なんですよ。はい、皆さんこの編成よかったら、結構ね重いんですけれども、4点いくつかあったんですけれども、まあちょっとねこのぐらい対策が取れれば、うん、しっかりね敵の攻撃を受け止めることができれば強いのかなと思います。はい、というわけで今日はですね、ちょっとごめんなさい勝手にお借りしちゃいましたドランコさんという方のリプレイでございました。ご視聴ありがとうございました。